鱗雲。作、宮沢賢治。空一面に青白い鱗雲が浮かび、月はその一切れに入って鈍い虹を掲げる。町の曲がり角の屋敷にある木は、セイタカの梨の木で、高くその柔らかな葉を動かしているのだ。雲の切れ間に、せわしく青く瞬くやつは、それもなんだかわからない。今夜は本当にどうしたかな。8時ごろからどこでもみんな戸を閉めて、通りを一人も歩かない。お城の下の麦を干したらしいからくいの列に沿って、小さな犬が駆けてくる。重く流れる月光の底を、その小さな犬が尾を振ってくる。夜の赤砂利、陰影だけで出来上がった赤砂利の層、桜の梢は立派な寄せ木を遠い南の空に組み上げ、私はタバコよりも寂しく煙る地平線にかすかな涙を流す。町はまことに両岸の竜宮城、また東京の王子の夜であります。北上岸の製盤所の立て並べられた板の前を、小さな男の子がふいと歩く。それから黒金橋の石で畳んだ橋台が白くほのびかりして並び、私の心はどこかずっと遠くの方を慕っている。もう爪草の花が咲いた。そうだ、一面の爪草の花。青白い灯火を点じ、かすかな喜びをくゆらし、それから月光を吸う爪草の腹。小さな甲虫がまっすぐに飛んできて、私の額に突き当たり、ひょろひょろ危なく落ちようとして、途方もない方へ飛び戻る。腹の向こうに小さな男が立っている。銀の小人が立っている。横目でこっちを見ながら立っている。ニヤニヤ笑っている。ニヤニヤ笑って歌っている。銀の小人。南蛮黒金のカブトムシ。月の明かりも爪草の灯す明かりも目に入らず、草の匂いを飛び乗って人の額に突き当たり、慌ててよろよろ落ちるをやっと踏み止まり、急んで価値を立て直し、月の明かりも爪草の灯す明かりも目に入らず、途方もない方に飛んでいく。腹の向こうに銀の小人が消えていく。その腹綿の鈍い月光の虹、それから小学校の窓ガラスが寂しく光り、昼間算術に立たされた子供の小さな執念が、かわいい黒い幽霊になってじっと窓から外を眺めている。
空が晴れて、その磨かれた天鉱石の板の上を貴族風の月と赤い火星とが少しのきしりの声もなく滑っていく、巡っていく。